ああ、バレた。顔？ああ、エビじゃない、バレた。あら。あっく。はいた。ああ。だから有名だな。ああ。結局こうなるんです。弱いところから引きで。どっちか。どっち？肩っぽい。腹がかりか。フレーム曲がった。どういうこと？消えてないじゃん。外れた。もう。ああ、うっそ。まだね。どこだ。ああ、もうわからんか。